ただいまから5.3 憲法記念日記念講演会を開催いたします。私は本日の司会を務めさせていただきます旭川球場の会運営委員の長浜貴則です。どうぞよろしくお願いいたします。東京電力福島第一原発事故から今年でちょうど10年が経ちました。いまだに故郷に戻れない人、戻ることを諦めざるを得ない方、放射線の健康被害に怯えざるを得ない方、今もなお福島の苦悩は続いております。今回は長年放射線科の医師として活躍されてきた北海道がんセンター名誉委員長の西尾正道先生をお招きいたしました。本日は放射線の人体影響の真実としてと題して、放射線の危険性、特に内部被曝について科学的知見に基づき、国や原子力推進派の偽情報、インフォデミックを暴いてくださいます。私たちは真実を知る権利を持っています。本日の講演において、真実とは何かをしっかり学びたいと思っております。それでは西尾先生、よろしくお願いいたします。どうも今日はコロナの中で呼んでいただきましてありがとうございました。こんなに集まるとは思ってませんでした。50人くらいかなと思って本を50冊ぐらい持ってまいりましたけれども、興味があったら売り切れるから Amazon かなんかで買ってください。実は地球ができたのは46億年前なんです。でそのうちですね、この戦後の70数年間というのは1年間46億年を365日に換算しますと、たった1秒しか経ってない時間なんです。地球誕生からその期間にですね、たった1秒間に人間社会がガラッと変わりました。でその変えた要素は3つあります。1つは核分裂がエネルギーを得る手段だということが分かりました。これを見つけているのはリーゼナイ・マイトナーさん、女性です。その上司のオット・ハンがですね、その業績をパクってノーベル賞を取りました。でドイツ人でしたので、ナチスが原爆を作り出したんです、当然。それで焦ったアインシュタインがルーズベルトに手紙を書いて、ナチスは原爆作ってるぞと言ったもんですから、ルーズベルトが当時の日本の国家予算ぐらいのお金を使って6000人の科学者を借り出してマンハッタン計画を始めて原爆を作ったんです。当然日本もですね、原爆作ろうとしたわけです。それで福島県のイラン鉱山から中学生ぐらいの男の子を借り出してウランを採掘してたわけです。ところが東京の理化学研究所で濃縮技術がうまくいかなくて原爆を作れなかっただけなんですね。作ってたら確実に日本なんですが使ってましたよ。そういう世界ですね。それからもう一つは53年に DNA の構造が X 線解析で分かりました。見つけたのはこのフランクリンさんという女性です。この方はですね、実は38歳で乳がんで死んじゃうなもんですから、その業績をですね、このウィルキンスっていう上司がですね、またパクってですね、それで仲間内でですね、3人でノーベル賞を取って、歴史の裏には女性ありなんですね。男性ではない。本当にね、どうしようもないね、男性っていうのも業績だとか肩書きとかお金に執着するようなものですね。それからこういったものにさらにですね、コンピューターテクノロジーが50年代に出てくる。これは何かっていうと、NASA の宇宙開発の必要性から電算機っていうのが、始まったわけです。それで今はすごいAI も含めたコンピューター技術が進歩して、さらにそれが通信技術と合体して ICT になって社会を作るか。この3つがですね、合体して今の社会を作ってるわけです。これは同時にですね、金儲けの世界にもなるんです。必ず科学技術が裏があります。影の世界になります。けど影の世界は結局は隠蔽するという世界が作り出されるわけです。でその一つとして放射線の健康被害っていうのもまさに光もあれば影もある。影の世界は隠蔽する。
ごまかす。みんなもうチコちゃんに怒られるような人ばっかりだから、いつもごまかされるね、人が性善説の人ばっかりですから、日本人は。そういう今それが日本の社会を作っている構造になるわけです。で、実際に事故起こってから、事故前の値からですね、歴史的に原爆落ちてから70数年経ってどんどん規制値が厳しくなりました。だけど事故起こったら一気に後出しじゃんけんです。13000 CPM 測ったらガーッとなる、カウンターがなる。で13000以上だったらそこから出ちゃいけないし、それだけ汚染されたものをそこから持ち出しちゃいけない、管理区域内に管理しなきゃいけないんだけど、10万 CPM まで 7.7 倍 OK ですよ。だからみんな逃げていけるわけですね。それから年間1ミリしか一般人は浴びちゃいけないと、人工放射線が20倍にしました。福島の人、福島の人すごいね、一気に20倍放射線に強くなってる。それから緊急時の場合は作業員は100ミリでしたけど、これを 2.5 倍にしました。ゴミに関しては80倍にしました。1キロあたり100ベクレル含んだ放射性物質だったらそこから出しちゃいけない、管理区域内から出しちゃいけないんだけど、8000まで OK をして全国にばらまいてるわけです。もうアホみたいな話だね。で、たまたまこれこの時に札幌の上田市長っていうのはちょうど弁護士になった時、40数年前に福島事故を起こした福島原発までやっぱり反対派から訴訟を起こってたんですね。その時に上田市長は司法修習を福島でやってる。だから司法の放射線のことが詳しかった。それで軍の部屋に来まして、院長室に来まして、西尾さんどうするって言ったら、結構もう自民党から共産党まで全ての政党から支給受けるべきだって言われて、なんかちょっと困った顔していらしたんですけど、いや実はこれ北九州もデータを出して、北九州でもってあっちで燃やしたら全部線量が高くなっています。そのデータを示してですね、やっぱり支給受けるべきじゃないと言って札幌は支給受けなかったんですけども、苫小牧とかああいうところは持ってってですね、そういうことがあります。それと常にだけど後出しちゃう。で、姿勢は調べない、知らせない、助けないです。で、あまりにもひどいんで、僕は政府にこういう要望書を国立病院の院長が言っちゃえば政府に対してこういう要望書を出しました。ちゃんと測るよともの。それから作業員なんかは染色体の検査をしなさい。なぜかというと、チェルノブイリで先天障害がたくさん生まれたけど、最大の原因はですね、自己収集に当たった男の人の染色体重がすごく効率にあるんです。そういうことが分かってたんで、こういう要望書を出したり、アルファ線、ベータ線も含めた内部被曝をちゃんと測りなさいという要望書を出しましたけども、これもなしのつぶてでした。なので、聞く声によると、政務次官のレベルでなんか話には出たらしいんですけども、全くノーアンサーです。で、実は枝野さんが3号機も水素爆発したって自分勝手に判断して発表しちゃったもんだから、水素爆発になってますけども、実は3号機は核爆発そのものです。1号機のこの横に白い煙が出たのと全く違いますね、3号機は。で、3号機は爆発する前にこの1万度以上のピカが出ています。まさにピカドンです。ドンでキノコのもの。だから放射性微粒子が大量に放出されたんです。水素爆発だったら放射性微粒子が出ることないです。こんな色がもわかんないで、とにかくずっとジャーナリズムもいるわけです。ですから3月15日、ハワイとかアラスカとかですね、世界中の気象研究所がちゃんとですね、プルトニウムはこんなにピッと出てるということを提出しています。これ当時ネット上で拡散されていました。で、一応ちょっと証拠にと思って取っておいたんですけども、これ見たらね、3号機が核爆発だったってこと分かるでしょ。まさにピカドンなんですよ。いまだに10年経ったってこれがきちっと話されてないですね、国民には。去年週刊誌かなんかで藤原節夫さんの記事として3号機が核爆発だということがちょっと報じられましたけど、ほとんど議論になってない。
ですから実はね、大気中の核実験がガーッとやられてて、それね、太平洋のど真ん中で核実験やったって、そこから出た放射線が我々に届いてますから。届かないですよ、放射線。太平洋のど真ん中で核爆発やったって。どんなに高いエネルギーの放射線だって届きません。何百キロも。アメリカも日本も届きません。何が問題かというと、核爆発したものが全部ですね、放射性物質が海に落ちてる。海に落ちてるんですよ。それをプランクトンが取り入れて、それを小魚が食べて、大きな魚が食べて、それを人間がまた食べる。測ってないだけなんです。濃縮した放射性微粒子を我々は取り込んでるという現象になるんです。だけど大気中の放射性物質がこれ測ってるとずっと高いですね。青はセシウム、この赤いのはストロンチウムです。これチェルノブイリの時にこんなふうにビッと上がっています。これ筑波の気象研究所のデータです。ですからチェルノブイリ遠く離れてますから、このくらいにしか日本では測定できてないんですけども、福島事故の時これだけ出てるんですよ。近いから、福島から近いから。筑波の気象研究所の大気中にはこれだけセシウムもストロンチウムも出てたんです。出てたものどうなるんですか。人間空気吸ってますから。水と空気は国境はありません。こういう中で放射性微粒子を取り込むという生活を我々はずっとこの10年間してたんです。その影響がですね、積もり積もってこういう発がんにつながるんです。これは東北大学の公衆衛生の関先生という教授が作ったデータです。で彼はですね、関水蔵先生というのはですね、若い時、戦後貧しかった時にですね、厚労省、厚生省に勤めてて、母子手帳の仕組みを作った官僚です。昔は立派な官僚もいたんですよ。今は本当バカどもばっかりの官僚です。何の知識もない、科学的知識もない。そういったことを金儲けしか考えてない。で、この関先生のデータはちょっといくつか示しますが、日本もアメリカもがんがこれだけ50年代からガーッと増え出してるんですね。すごいでしょうね。この間ずっと太平洋上で核実験やってるんです。これ見たら人口こんなに何倍にもなったわけじゃないよね。がんの患者だけどうしてこんなに増えるの。何か原因があるよね、これだけの増え方してると。普通の人だってそう思うよね。だけど政治家はそう思わないんだよ。それからこれは個別に言いますと、これ男の子の白血病を中心とした死亡者数です。すごいです。やっぱり50年代からガーッと上がりだして。どうしてだよ。それからこれ膵臓がんが増えてますね。12倍に増えてるんです、たった十何年間で。なんでですか。戦後なんで膵臓がんがこんな12倍も増えるの。原因はこれです。ストロンチウム90っていうのは還元期29年ですけれども、まずイットリウムに変わります。ベータ線を出して29年かかっている。で今度さらにイットリウムがさらにジルコニウムにベータ線を出して変わって安定なものになります。ストロンチウムって体の中に入ったら2回ベータ線を出すんです。で僕が関係しているいわき市のタラジネっていう市民放射能測定所では、このイットリウムからのベータ線を測って間接的にストロンチウムの量を測っています。でこれはですね、非常に問題なのは、このイットリウムというのはですね、膵臓に蓄積するんです。膵臓に取り込まれてそこでずっと蓄積するから、当然そこで放射線出して膵臓がんにもなるし、それから膵機能も落ちるから糖尿病にもなるわけです。インシュリンの分泌、見事に医学的には説明つくわけです。これアーネスト・スタングラスってピッツバーグの物理学の教授ですけども、要するにストロンチウム90による内部被曝の関係を指摘しておりました。これはもう30年も前に指摘している。だから例えば頭頸部なんで人外領域のがんでこれに放射線かけたら、唾液腺が放射線にかかったら唾液が出にくくなるんです。だから口が乾く。そういう経験をした人とか話を聞いた人もいると思いますけど、放射線というのは機能低下を起こすわけですね。だからこれはイットリウムが膵臓に蓄積することによって
インシュリンの分子が少なくなって糖尿病にもなる。で場合によっては膵臓がんにもなるということで全部説明つくわけです。こういうの初めて聞くでしょ。誰も喋れないんだこんなこと。それでさらに僕はですね、医療用にはストロンチウム89というのを使ってました。これ鉛の容器にこういう注射の瓶に入れて送ってもらって、ストロンチウム89っていうのは50日です反撃。それで 2.4 ミリのベータ線しか取りません。それを注射するわけです。これテクネシウムでの検査をしたら骨転移でこんなに黒いところが全部これ転移してる骨です。こんなに多発してたらどうしようもないね。麻薬系の鎮痛剤を投与するしかない。今考えようで皆さんそれをやられてる。ところが日本人はね、麻薬に弱いです。僕はこういうがんの患者さんの痛み止めに麻薬系の鎮痛剤投与しても普通の常用量でもね、やっぱりもう眠気が来るとか食欲落ちるとか体が倦怠感が強くなるとかして、海外のね高校生ぐらいからトランプやってるような連中と違って日本人は真面目ですから非常に麻薬系の鎮痛剤に弱いです。副作用が強いです。だけどこれ1本注射は外来で打つんだよ。外来で注射打てばね、痛み楽になって8割方痛み楽になって3ヶ月持続できるわけです。でまた3ヶ月4ヶ月経ってまた痛みが繰り返してきたらまた外来で1本注射を打てばいいわけです。最高7回打った人います。こういう薬を日本で使えるようにしました。治験をやって。でこれをこういうものを打つとね、これテクネシウムっていう転移してるところにこう取り込まれてます。テクネシウムっていう検査薬です。で注射を打つとストロンチウムがここに取り込まれてここでベータ線を出します。それで骨の痛みを楽にしてくれるっていうお薬です。でこれね1本141メガベクレルという大量の放射線を注射するわけです。これねシーベルトに直したら30シーベルトになるんです。人間の放射線の致死量はいくらですか。 ICRP の嘘だらけの国際放射線防護委員会が教科書にしてる致死線量7シーベルトですよ。ということはね、7シーベルトの4倍以上ですね。30シーベルト4倍以上、教科書に書いてる ICRP の理論で言えば7シーベルト投与したら被爆したら全員死ぬんだそうです。僕はその4倍投与して死にません。ただの1人も死にません。だから今日の話のポイントはね2つあります。シーベルトっていうのはいかにインチキか、こんな単位使って議論してたら健康被害は一切見えてきません。騙されてるんです、シーベルトっていう単位、ね、それから内部被爆と外部被爆の話ですけども、皆さんでも分かりやすく例えますとね、薪ストーブだったらそこに近づいてダウンと寒かったらエネルギーもらえますね。これは外部被爆です。エネルギーをもらう。これは外部被爆です。それで内部被爆というのはその薪ストーブの中で燃えてる小さい粉末を口から入れる。これが内部被爆です。同じエネルギーをもらうにして。どっち危険ですか。猿でも分かる、動物でも分かるのに人間分かってないわけですよ。皆さんみんな騙されてるわけです。これが内部被爆と外部被爆の例えです。皆さん今日来た人はチコちゃんに怒られる人ばかりじゃないと思いますので分かると思います、この例え。それからもう一つは放射線っていうのはですね、当たったところにしか影響ないんですよ。それはそうだよね。暴力でガーンと殴られたって殴られたところしかダメージはないです。放射線の典型は要するに被爆した分にしか影響がないんです。それを全身が換算してシーベルトというインチキな単位で評価するから全然分からなくなる。あなた方目薬口から飲みますか。目薬は2、3滴でも目に刺すから効果も副作用もあるわけでしょ。それを口から2、3滴飲ましてあんたの目薬の量は2、3滴だから全然心配ない量ですよっていうのを言ってるわけですよ。シーベルトに換算するってことはそういうことですよね。誰もそれに気づいてないわけですよ。お医者さんも全てインチキな ICRP の内容が教科書になってるから、レントゲンの技師さんも
医者も看護師さんも誰も医療関係者も嘘だらけの教科書を読んでるから気づいてない。それから雇用学者も自分で被爆して仕事してるわけじゃないです。ああいう横文字で書いた SRP の報告書に詳しいっていうだけで飯食ってるような連中で、自分たちがガースパッチ使ってですね、つけて仕事してるような連中ではないわけです。だからもう本当に分かってない連中が嘘だらけの情報を拡散して政府に忖度して発言してるからです。それを皆さん信じてる人が良すぎるから。はい、それでこういう薬剤を僕は、ね、この薬を使えるようにしたっていうこともありますけれども、日本でダントツに使っています。2016年にですね、製造中止になりました。あまりにも使ってないんで、日本は。緩和医療で力入れろなんて厚生省で言っても、何にも力入れてないです。大きながんセンターだとか、大学病院。再発や転移したらですね、関連した病院であと見てもらいなさいって。一時治療はするけど、再発転移を最後までちゃんと見てくれないお医者さん、施設ばっかりなんで、転移して全身化して、痛みに困っている患者さんを親身になって、こういう人のチューモを使って治療してくれるような施設が少ないものですから、あまりにも使用件数が少ないんで商売にならないんで、 GE の製造メーカーが2017年に製造中止になりました。どうでしょう、これが日本の現実です。だからがん治療も本当にですね、金儲けの中で動いてるんです。内容じゃないんですよ。だから僕のところはもうダントツに300例以上使ってました。2番目に多いのが医科歯科大学の女医さんがアイソトープやった先生なものですから使ってですね、本当にひどいです。この当時の現実です。北海道は入ってませんね、ベスト20人。うちの病院だけです。これが今では光文明をうまく使ってるわけです。それで今コロナが問題になってますけど、実はね、戦後昭和20年20万人結核で死んでるんですよ。20万人ですよ。ダントツです。結核で死んでる人。今コロナだったら高齢者が主に死んでる。インフルエンザだって昔は死んでた。2009年の10年前の新型インフルエンザでは年間1万人死んでいます。だけど別にパンデミックの宣言でなかったからぼーっとして1年間10年間暮らしてた。で時々ワクチンも開発されていて、2018年には3800人死んでいます。2019年には2700人死んでいます。で今やっと1万人ちょっと死ぬようになったけども、で実際にはですね、どんな死に方しようが、コロナの陽性者だったら全部コロナ死にしなさいって厚生省が死亡診断書の書き方を指導しています。ひどいよ。全然関係なく交通事故で死んだって PCR 検査陽性の人だったら交通事故死じゃなくてコロナ死になるんです、日本では。こんなインチキな医療統計をして過剰死亡率は何も増えてないですね、実際だから嘘だらけですよ。8割無症状でコロナの患者さんがいるとしたら全員とにかくね、検査するしかないんですよ、無症状の人も。僕がチリだったら500万人の人口全員1ヶ月に1回ぐらい PCR 検査しますよ。だって注射したり常駐したりっていうのは危険なもの何もないもの。鼻をちょっと擦過するだけですからね。お母さんが子供の鼻をガーッと取ってきてプレパートに塗ってくればそれでいいだけですから。しかも機械そのものがどんどん開発されて200万ぐらいで全自動の機械が売ってるわけです。試薬なんてあれたった1件やるのに800円ぐらいですよ。順天堂大学は全職員800円の値段で検査しています。流行りだした。それがね、病院に行って検査したら1万8000円だと。ボロ儲けですよ。コロナの問題はちょっと省きますけども、いずれにしてもね、これ結核で20万人死んでた。そのためにね、結核療養所が全国に作られた国立病院で、昭和25年にはですね、全部の日本中の病床数の 25% が国立病院療養所を占めています。今、国立病院機構が持っている病床数は全部の病床の 4% しか進みません。昔は
ところが結果と死する人が少なくなったから、保健所は数は半分になりました。この30年間スタッフも半分になりました。それなのにこんなパンデミックでね、保健所がなんか全部仕切るようなやり方をしたもんだから対応できるわけないんですよね。もう本当にデタラメです。何もしない、ああいうたぬきゆじ子さんが東京ドームオリンピックなんてやるべきじゃないよね。あれは中止すべきです。できっこないですよ。デタラメもいいとこです。皆さん腹立ててくださいよ、まともに。それでですね、僕一緒になった時、死因のトップががんだったのが60歳以降でした。今ね、40以降トップががんなんですよ。40でがんで死んだったら、がんってのは生活習慣病と言えるか。30年、40年でがんになるんだったら生活習慣病とは言えないよね。昔、高血圧、糖尿病がん、こういったがんは成人病って言ってました。お年寄りの人は知ってるでしょ。なんで成人病が生活習慣病になったんだよ。成人病って言ったら、成人になったらこういう病気になるから、国がある程度医療費も控除しなくちゃいけない。そうでしょ。ところが、生活習慣病って名前変えることによって、そういう病気になったら、あんたが生活習慣が悪かったからこういう病気になったんだから、医療費は自分で賄えよと。自助の世界です。自助の世界にするために生活習慣病ってしたんです。いいですか。騙されないで。ところが病気っていうのはね、生活習慣病でもありません。何ですか。生活環境病です。病気っていうのは生活環境でできるんですよ。がんもそうです。だからタバコ飲まなくたって間接的な喫煙でのところに吸ってれば、そういう生活環境の部屋にいれば肺がんにもなります。それから何かで感染すれば子宮頸がん、 HPV のヒトパピローマウイルスに感染すれば子宮頸がんにもなります。中咽頭がんにもなります。肝臓がんの9割はウイルスなんですよ。肝臓がんの9割は7割は C 型肝炎が原因です。2割は B 型肝炎です。合わせて9割はウイルスが絡んでいます。本当に正しい。それから例えば上咽頭がんって鼻の奥のがんはエプスタインバーグウイルスで EB ウイルスっていうのが絡んでいます。ほとんどそれです。だから東南アジアに非常に多いわけです。そういうね、ウイルスと人間の戦いというのはもう永遠のテーマなんです。がんもそういう環境下で感染してがんになっています。まあ、皆さん分かりやすく言えばですね、今日はお年寄りも多いから実感があると思いますけど、旭川で今肛門科って看板見たことありますか。昔たくさんあったんですよ、肛門科って。今ないよね。なんで肛門科消えたんだ。ウォシュレットが普及したからですよ。なんちゅうことない。昔はね、水洗もなくて紙で拭いてました、お尻を。今はウォシュレットで清潔にして毎日お風呂入って血流を良くして、自疾患がほとんど激減しましたね。今腎嚢疾患を起こすとしたら妊婦さんぐらいですね。妊婦さんでお腹が大きくなると骨盤の静脈が圧迫されて腎嚢疾患が出る。普通の人はもうほとんど腎嚢疾患なくなりました。だからもう札幌も肛門科という看板なくなりましたね。病気って生活習慣なんです。極端に言えば子供、僕たちの頃は、僕はちょうど今日憲法記念日ですけど、あれは発行されたのは22年、昭和22年の5月3日ですね。その2日後に僕生まれてるんですよ。だからもう本当に74年間新しい憲法の下で生活してきましたけども、頭の悪いやつがいたんだわ。小学校中学校の時には同級生の中に。それはいわゆる知能指数が低いっていうだけですね。今のような自閉症だとか発達障害といくつかありますけど、タイプがああいう子供はいませんでした。お年寄りの人だったら実感としてわかるでしょう。昔はあんな病気なかったですよ、子供たち。今30人に1人になってんだからね、子供が。
小学校、中学校にそういう子どもたちを扱う通級の教室が今できてますよね。で、大人だって治らなきゃそのまま大人になるから、人付き合いが下手な人とかいるわけですの、大人の。大体30人に1人、今、日本にもいます。周りの人を見たら、あの人かなって思うような人いるでしょ。いなかったら自分だと思わなきゃいけない。だからいずれにしても、そのくらい発達障害、それはもう子供だけの病気じゃなくて、大人にもなってる病気になっています。原因なんですか？農薬ですよ。もともとベトナム戦争で使われた枯葉剤です。枯葉剤を改良したのが今のネオニコチノイド系の農薬です。ニコチンと似た化学物質です。それが神経細胞、顕微鏡で電子顕微鏡で見ても神経細胞は何も異常ないんです、脳の。そうじゃなくて神経伝達物質のところで悪さするんです、化学物質として。それで情報伝達がうまくいかないから、ああいう発達障害の原因になるわけです。これも突き止められて分かってるんです。だけど一言も言わないよね。それを一番売ってるのは住友化学ですね、日本で。その会長が2年ほど前に死んだ米倉さんです。その人が経団連会長をやってるわけです。電通の社員がテレビ局にずっと張り付いてて、企業にとって不都合なことは一切流さないようにブロックしてる。真実は何も伝わってないですよ。だから僕は福島で講演会をやった時は、こういう社会だから福島の食べ物は安全だっていうんだったら、無農薬にしてもらって、それからなおかつ放射線もきちっと測る、この2つをきちっとやったら一番売れる農作物になるよって言ったんだけど、まあなかなかやろうとしないね。皆さん本当に、だから普通のスーパーなんかでも有機栽培したコーナーと普通の農薬使って取った農作物と分ける、販売コーナーを分けるべきだよね。したらいちいち承知見なくても、少しぐらい高くても無農薬のものを食べさせて買っていくと思うんです。特に小さい子供を育ててる親はね、やっぱりそっちを買うと思うんです。社会全体がですね、そういうような仕組みをですね、作らなきゃダメです。本当にね、発達障害の原因は農薬なんですよ。これだけ、今日は覚えておいてください。それで日本は今40歳以上はダントツにがんがトップです。がんで死ぬ人が多い。それでね、より深刻なのは40以下の死因のダントツは自殺なんです。これすごいでしょ。自殺なんですよ。なんちゅう社会なんだ。40以下は自殺、40以上はがん。だけどね、冷静に考えてください。人間がね、失って一番ね、後悔するものなんでしょう。僕は一言思います。健康です。健康を害した時に人間が一番ね、やっぱり後悔するんですね。失敗したなと思います。だからみんな元気に生きてる時はみんなあまり思わないけども、実はそういう健康を蝕む要素が社会中にあるということですね。それで今度はちょっと難しい話になるかもしれませんけども、放射線の影響というのは全部臓器によって違います。これ大原則です。ベルモディさんという人とトリボンドルさんという人が言い出して、大体放射線の教科書になっている大法則です。要するに分裂が盛んなものほど放射線にやられやすいんです。分裂が盛んでなければあまりやられにくいという大原則です。それから未分化なものほどやられやすいです。だから例えば放射線をボンと生殖器に睾丸にかけたら、どんどん精子が作られて分裂して作られてるから、放射線かけられたら要するに妊娠能力を失うわけですね。ダメージ受ける。女性の場合は未分化なんです。生まれつき何百個かの卵巣の中に卵子が、未分化な卵子が蓄えられてるんです。だから放射線かけられると未分化な卵子が放射線でやられて不妊症になるんです。
それが毎月のように成熟していくずつ排卵していくわけですね、女性の場合。いずれにしてもこういう未分化なものとか分裂が盛んなものほどやられやすいな。だから臓器で言えばこういうことですね。生殖するんです。骨髄もそうです。骨髄もどんどん新しい血を作ってるからやられやすい。だから抗がん剤でも放射線でも浴びるとやっぱり一番最初にやられるのは骨髄ですよね。だから白血球が減ったり血小板が減ったりということになります。それから、消化器の小腸の一番上の上皮てっぺんのにある細胞は 2,3 日で入れ替わっています。ですから病気でもない限り下痢しても 2,3 日で治るでしょ、普通の人は。それは上皮が 2,3 日で入れ替わってるんですよ。それから皮膚なんかも夏に真っ黒く日焼けしても1ヶ月のそれは普通の色に戻るんですね。3週間ぐらいでターンオーバーしてるんです。入れ替わってるんです。だから分裂がどんどん入れ替わってるから放射線感受性が高い。それから水晶体もそうですね。目も比較的放射線にやられやすいっていうのは、水晶体の細胞っていうのはどんどん入れ替わってるんです。年取ると分裂が少なくなるから老人性の白内障になるからなんです。老化の一種です、白内障。だから子供でもね、チョルノービリの子供たちは白内障になってる。それは高い放射線のところで目が被爆してるから白内障にもなるんです。それこういう原則から言うとね、皆さんね、一番分裂が盛んなもの何ですか？胎児ですよね。受精卵とか胎児です。そうなるとこの影響が受けると流産につながったり、死産になったり、選定障害になったりということにつながるんです。全部説明つくんです、医学的に。なぜこういうことが起こるか。ね、それからもう一つ、被爆の仕方によって全く影響違いますね。急性にドンと浴びるか、量をだらだら浴びるか。簡単に言えば、一生のお酒を一晩で飲むのと1ヶ月かけて飲むのとどっち体に影響ありますか？全然違うよね、影響、酔い方はね。こういうことなんで一緒にしてね、シーベルトで議論するの？全然違うでしょ。それから全身浴びるか局所浴びるかによって全く違いますよね。7シーベルト全身浴びたら死ぬんだそうですけども、その10倍の量を肺がんの治療だったら肺にかけます。がん治療ではその10倍の量をかけて治療してるんですよ。死ぬことはありません。だから全身浴びるか部分的に浴びるかによって全く影響違う。それから外部被爆か内部被爆かです。外部被爆って言ってるのは胸の写真1枚撮るに立って外部被爆ですよね。で、突き抜けた放射線の量をフィルムに当てて、その量を白黒の濃淡の写真にしてるわけですよね。ところが内部被爆の場合はそこでずっととどまって放射線の微粒子が体の中に入ってそこで放出を出し続けてるわけですから、当然影響は違います。こういうことを全部ね、一緒くたにしてね、シーベルトっていう単位でインチキ単位で皆さん消化して多いとか少ないとかってバカみたいな議論してるんですよ。ちょっと冷静に考えてください。それから例えば水 H2O が HO マイナスと H プラスに電離します。そういう電離したフリーラディカルっていうのは、DNA を傷つけるわけですね。そうすると水分の多い人ほど影響を受けやすい。はい、これ胎児 90% 水です。新生児は 75% 水です。子供は8割水です。普通の成人は 60% 水です。僕のような老人になりますと大体軽くて 50% 水です。だから老人はあまり影響を受けにくいわけですね、当然。分裂している細胞もほとんどないし。だから本当に放射線の影響というのはこういう生物学的なきちっと解明されてるんです。で、その中で1万人が1シーベルトだったらどのくらいがんで死ぬかっていうデータですけども、これはゴフマンさんという専門家の教科書です。で、ECRP は100人がんで死ぬと言ってるけど、ゴフマンさんは内部被爆のこともちゃんと考慮すると3700人死にます。1万人のうち3700人死ぬんだよ、がんで。ちゃんと計算したら。それを37分の1にしてんだ、ICRP っていうのは。インチが外部被爆しか考慮しないような計算してるから。で、実際に今回の福島原発事故だって、自然飛散率っていうのがこんなにデータがちゃんと出した。
これはハーゲンシュラブさんってドイツの統計学者です。この人がですね、厚生省の人口動態統計の数字を使って分析したんです。厚生省が出してる公的な報告書です。そしたら高い線量のところ、茨城、福島、宮城、岩手、ここら辺は11年の12月以降 13% 自然資産率が上昇しています。中程度の地域、東京や埼玉は 5% 上がっています。それ以外の別に特に上がってないところはずっと戦後減り続けている自然資産率と同じです。こういうデータちゃんとあるんだよ。データ元は厚生省のデータですからね。人口動態統計、こういう恥ずかしいね、海外のドイツの人が日本の統計使ってこういうデータちゃんと発表してる雑誌に。でこの人は1年後にですね、周産期死亡っていうのを論文化して内科の雑誌に投稿しています。どうですか、これピッと上がってるんですよ。要するに 15.6% 増加して、戦後ずっと減り続けてきてる周産期死亡が 15% も上がってるんですよ。これ厚生省の人口動態統計の数字を使って内科の雑誌に発表しています。ただの一行も新聞に載らないよね、こういう事実。これだけ信用できるデータが発表されても本当に嘘だらけです。で、人間の放射線の感受性っていうのは、がんもできた臓器の感受性にほぼ比例します。だから白血病とか抗がんから出た腫瘍とか悪性リンパ腫のような血液の感受性が高い。これはそもそもそういう骨髄なんかは感受性がやられやすい、感受性が高いところですから、そこから出てきたがんも感受性が高い。それから例えばほとんど分裂しないような脳腫瘍だとか悪性黒色腫、肉腫なんかは非常に効きが悪い。で、がんの 7,8 割を占めているのが扁平状子がんと腺がんです。この組織系の臓器はこういう臓器から出るがんがこういうがんなんですけども、こういうところを治そうと思ったら7割、60とか80ぐらいかけなきゃいけないんですよ。で、このくらいの量というのはちょうどですね、放射線の後遺症が出る線量でもある。だから放射線治療というのは非常に難しいのは本当に隙間産業なんですよ。がんだけ治して障害作らないような治療をするしかないんです。非常にギリギリの隙間産業で治療しているわけです。で、実際にですね、そのために無駄なをかけないように前後からかけたり、かけるところをできるだけ均等にかけるという工夫をします。かけ方。それからエネルギーの高いものを使って効率よく放射線がかかるようにします。昔は深部 X 線って言って100キロエレクトロボルトピークの深部 X 線でしたから、皮膚のところが 100% 当たってもですね、10センチぐらいのところに、体の10センチぐらいの深さのところにがんがあっても3割ぐらいしか届かないんです。だから放射線治療の歴史っていうのは、100年間の歴史っていうのは、高いエネルギーをどんどん出せるような機械を作って、深いところにもあるがんを効率よくかけようっていうのが工夫の歴史なんですね。で、今では陽子線治療のようなものがありますから、陽子線治療ではほとんどかけたところも抜けたところもほとんど放射線が当たってなくて、がんがここにあればここにだけブラッドピークっていって、ここにだけ放射線を出すようなかけ方ができる機械ができているんです。こういう歴史の中でですね、実は人間の影響というのは確率的影響とか確定的影響とかって分けてるわけです。便宜的に分かりやすいように。だからある一定以上浴びたらこういう症状が出ますよと、敷地がありますよと。敷地というのはその限界値ですね。それ以上かければ全員症状が出ますよという障害。それからもう一つは、ある確率でがんになったり奇形が起こったりという確率的影響という2つが分けています。でですね、注意してほしいのは、シーベルトという単位はこの確率的影響の中でがんになる確率のリスクを消化する単位として作られているというわけです。確定的影響は一切関係ありません。がんになる確率だけの指標なんです、シーベルトって。で、確定的影響も敷地内なんていうのも、これも嘘だっていうのはね、データで示します。昔、上顎がんって言いました。上顎道に、鼻の横にある上顎道にがんができて、全部かき出す。歯茎のとこから切って、全部中かき出して、
放射線をかきます。全部取りきれないから。そうすると目にも一部放射線入りますね。そうすると術後に放射線かけます。で取った後放射線かけると目にも一部かかるんで、日本で腸膜がんをたくさん扱ってた4施設をですねのデータを集めて283例の追跡調査をしたらですね、何十分ぐらい全員出るんです。白内障になるんです。目に放射線かかって。ただ線量依存性にですね、線量が多ければ早く出てくる。それから確率も早くなる。線量が少なければね、遅く出てくるだけなんです。だから今回のような原爆で事故で被爆しても線量が少なければコロナと違って1週間10日で症状出ないんですよ。20年後30年後50年後なんです。線量依存性だからみんなごまかされるわけです。人間自分の尻に火がつかなきゃ本気になって逃げないよね。それと一緒です。だから逆にごまかされるわけですね。でこれ見てください。僕ね医者になった頃ね、年間30年ぐらい腸膜がんの治療したんです。で毎日土日も出てってね、風邪交換してから病院で。今もほとんど2年に1人いるかいないかです。なぜか。今青っ鼻垂らしてる子供なんていないでしょう。ね、段階の世代の人たちみんな分かるんですよ。みんな青っ鼻垂らしてた子供の頃ね、つってこうやって見てこうテカテカになってたんですよ。袖口が。これ慢性感染症ですよ。腸膜道の慢性感染。それが後年何十年も経って大人になってから腸膜がんになるがん化する。今青っ鼻垂らしてる人なんてほとんど見たことないね。風邪ひいてる時も白い水っ鼻ぐらいですよ。ほとんど蓄膿症がいなくなった。それで腸膜がんになる人がほとんどいない。これはもうまさに生活環境がそういうふうになってる。僕はね、がんっていうのは生活環境をやると思うのはこの経験から思ってるわけです。生活習慣では蓄膿症が激減すれば腸膜がんになる人が激減します。でしかも放射線の確定的影響っていうのも線量依存性であって、本当に少なくても出る人が出るけど遅れて出てくる。線量が少ない。線量が高ければ早く出てくる。それだけの違いなんです。それでこれは実際に広島長崎のデータですけども、実際には1シーベル食べたら 5.5% 発がんがあるというような報告が出されました。しかしこれを50年経過を見ていくと、実際には1桁多い発がん率になります。要するにいつ集計するかなんです。今教科書に書かれている集計の値は外部調べだけの線量で、20年原爆を落としてから 20年後ぐらいに経った時に集計したデータで教科書になっています。ところが50年経過して見ていくと桁一つ違うわけです。発がんの率がわかるでしょ。だから線量依存性に少ない人も遅れて障害が出てくるっていうこと、そういうことが一切隠されているわけです。でがん治療ではこういうピンポイントでがんにだけ絞り込む技術がどんどん進んでまいりました、ね、今例えば肺がん3センチ以下の T1 の1期の肺がんだこうやってここだけ絞り込んでかけると9割なんです。これは外科治療と同じ成績です。だけど先生が手術しましょうって言ったら放射線科に来ませんから。ですからまあどういう治療を受けるかは行った病院によって違いますね。はい、こういう例えば肺がんで肺機能が悪くて手術できないような人がたまたま来た。ここに絞り込んでここだけかけます。これは1年後です。消えてます。これ脳転移したのが、ここにこうあったとしたらここにだけ絞り込んでかけるから今2年後ここですね、消えてますね。今こういう治療ができるんですよ。放射線治療。だからまああれですね、私立病院だとか足利医療センターの僕の下で研修しまった先生はこういう治療をちゃんとやってくれます。で例えばさらに技術がどんどん進歩してピンポイントでかけるってこともできるし、かける線量の強弱をつけてやりますとこういうふうに、これ中肢腫って胸膜から出た、スティーブ・マック・クイーンがこの中肢腫で知りましたけども、こういうドーナツ状に肺をかけないでかけることもできます。強弱をつけてフィルムに当てるとこういうアインシュタインの顔もフィルムでできます。このぐらい線量を上手に調整できる時代になります。
だからこういうかける方をこういろいろやって、でがんの形が音符のような形って言ったら音符のようにかけるんです。ここに多分割絞りっていう鉛の絞り装置があって、これが開けたり閉じたりできるわけです。そうするとがんの形通りかけれる技術ができたんです。昔と違って本当に副作用の少ない、ちゃんとしたお医者さんにかかれば本当に副作用の少ない治療になります。ダメなお医者さんにかかったらそれはしょうがないですね。それで放射線治療のコンセプトっていうのは、できるだけ病巣にだけ光線量をかけて正常組織をかけないという世界です。多分割絞り、これを今コンピューター制御でするわけです。かける方向からドラえもんの下だけかけたかったらこういうふうにバーッとコンピューター制御で多分割絞りが閉じてくれる、無駄とかけないようにしてあります。こういう治療がこういう時代だよ今。いいですか。そしたらね、昔こういうことなかったからね、これ誰だと思います？このごっついおっさん、ベルです。電話を発明したアメリカの物理学者です。彼はですね、こういうエネルギーの高いものなかったから、アメリカの編集長に宣言を病巣の中心に直接支入したらいいんじゃないかっていうコメントを出してます。すごい見識だね。それ僕ただ100年後にやってただけなんです。でこれセシウムの粉末を封入した針です。これはね、大きさ的にはね、爪楊枝と思ってください。爪楊枝のものです。それからこれは電子量で放射化した小さいゴールドブレンという小さな粒です。これが半減期 2.70 でガンマ線を出します。こういう線源をこういう金庫で中に保管して、それを埋め込んだ患者さんはこういう鉛で囲まれた病棟で5日間から1週間ぐらい生活してもらいます。これ特殊な、これベッドだけで1000万するんです。だからこれ治療費2万円とか6万円だよ。全然金もお金なくて被爆するんだよ、やる人は。やるばかりないよね。お人しかバカしかやらない人だよ。それ僕40年やってきたわけです。ね、国立病院でいい機械買ってもらえなかったから。ただ顔見たらさ、これやれば治るんだと思ったらついつい手に出しちゃうんだよね、バカだから。でこれセシウムの針です。それでセシウムは実はガンマ線、尿測定したらガンマ線が1ベクレルでって言うけど、実際にはまずベータ線出すんですよ。それでバリウム 137M に変わって、これがガンマ線です。尿測定で出てきているのはこのガンマ線を測定しています。測定してないベータ線の1ベクレルはしっかりと体の中に当たっています。だから1ベクレル出たっていうことは体の中で2ベクレル当たっています。でこのセシウムの粉末を白金リジウムという金属で封入して、だから密封小線熱でガンマ線だけ取り出して治療する。こういうもんだったら何十分ない15分で終わります。局所麻酔で刺して麻酔して、この針を7本刺します。そして1週間後に針を抜きます。そしたら10日ぐらいに当たったらこういう反応が出てきて、ここだけやけども放射線ってのは当たったところにしか影響ないですから、こういう小線源治療だったら線源から出た放射線がここだけ当たってるんですね。でこれが吸収されればどこにがんがあったか分からない。これはどういう計算するかというと、線源から5ミリのところに何個当てるかっていう計算をしています。シーベルトなんて医学では一切使いません。あんなインチキな何の消化もできないような単位です。だからこういう針を刺したら線源から5ミリのところの吸収線量で治療しているわけです。で病気の大きさが大きかったらこの線源をそれをカバーできるように埋め込むわけです。でこれは舌なんですね。これでかい。これもし手術するとしたらほとんどアゼン的、ほとんど全摘に近いらしいです。でこれをですね、こう飛び出たものはいらないですから、レーザーメスでバーッと自分で切っちゃって、これ本当はたくさん刺さなくちゃいけないんだけど、飛び出したところはどっちみちいらないから切っちゃって、こういうふうに切っちゃって2段にして、2面侵入です。2段にして治療します。これミッドラインですから、下のミッドラインのところに針刺してますね。このくらい厚くて大きいものは2段、もっと大きければ3段にしたり、立体侵入ってたくさん刺す。これ5年後です。全く普通の生活です。これは誰もできないような治療なんですね。
正直言って。こういう治療をやってた。だから今でも全国から市民のためのがん治療の会を通じて来る方がいます。たまたま仙台から先週もそういう患者さんに来たんですけど、コロナで2週間検査して札幌にいて、なんとなくと入院できないという、ちょっとキャンセルになったんですけども、実際にこういう治療をした。で、こういう治療はですね、日本で全体で2000何年ですかね、8年、13年前に僕全国調査したら、こういう治療できるのは、がん拠点病院の400か所以上ある全国のがん拠点病院でも、たった6% しかできません。今はもうほとんどなくなりました。宣言ももう供給なくなりました。それから、例えば前立腺がんもこういう粒を埋め込むと、外科治療と同じように治るんですけども、それができるのが 16% です。がん拠点病院。ストロンチウムを使ってた病院は2割です。だから偽がん拠点病院なんです。今認定されている病院の多く。そういうね、医学界に対して物申すような人生だったんですね。本当に。そして事故起こったら半原発の嘘だらけのことに対して物申す。で、今僕は医者辞めたのは、退職したのはもう医者を育たんと。昔来たら紙カルテの時代は診察してスケッチ書かしたら、その患者さんがどのぐらい正確にがんの病巣を把握してるかって分かります。で、その正確ながんの病巣に放射線をどうやってかけるかって話になるんだけど、病気がどういうふうに広がってるかっていうこともちゃんと把握できなかったら正しい治療できないよね。で、僕はだから耳鼻科の診察も婦人科の診察も、食道がんだったら自分で全部カメラやって見て、治りそうながんは放射線で落とし、治りそうでなかったら手術に回すとかっていう判断をして、6週間なら6週間かける間に毎週のように同じように診察して、良くなり方も見てる。そういうような本当に僕の目から見てプロがだんだんいなくなりました。残念ですね。機械がなんぼ良くなっても結局はね、どう正確に患者さんを診察できるかということが大事なんですけど、なかなか育ってませんね。大学なんかはただ論文の数だけで教授になるような。患者さんは治すの体に関係ないですからね、本当に。だからメイラっていうのはね、あれジャムズ君が作り上げた名前のメイじゃない、迷うメイって書いてます。それから一流の薬医者になりました。僕は若い先生。普通は土手医者です。土手はね、先見えないんだよ。薬は少しは先見えない。だから一流の薬医者になることが大事なんですよ。ね、で、実際にこういう診療の中でですね、僕が電子カルテになったら、本当に診察技術が持てない医者がどんどん出てきました。皆さん、この触診指針、ちゃんと病院に行って見てくれるお医者さんにどれだけ今いますか。みんなモニターだけ見てるね、電子カルテ。そういう医者になってるから、医療の質がどんなに機械が良くなっても上がってません、残念な。で、例えばこういう放射性微粒子、これ空気中にあるかもしれないね、福島の中で。これこうやってね、これね、フィルムの上にこの放射性粒ですね、この微粒子、これを20秒置いたらこう現像したらこういうふうに放射線が上がってますけど、1分置いたら3分置いたら、ね、すごいでしょ。そこでずっと不溶性の放射性微粒子がとどまって、そこで放射線出し続けるとこういうふうになる。で、例えば治療するところが範囲が広かったら、これ4個置きました。この微粒子を4個置いたらこういうふうになる。範囲が広くなっていく。こういう治療をしているんです。で、僕はね、こういう口腔底のがん、これ大変なんです。手術するとしたらガバッと取ってここをですね、採点して、皮膚を持ってきて採点して、でギリギリですから歯の上縁切除、歯茎の間骨をずっと半分上の部分だけ切って、それで採点します。肋骨かなんか持ってきて、ここにもう1日がかりの大きな手術で、その手術した後はもう間骨半分になってます、薄くなってますから、硬いものをガリッと食べたら間骨折れちゃう可能性がある。硬いものも食べれなくなります。こういうのはどうするかというと、要するに外から放射線かけてこの凸凹を取ってから、こういう歯医者さんに2万円で保険効きませんので、こういう形を作ってもらって、この2万円のこの形の上にこの粒を置くわけです。
治療したりとか、分かりますね。で、アロンアルファで止めるわけです。アロンアルファで固定した後、これをかましておくわけです。で、ご飯時になったらそれを外してご飯食べて、口ゆすいでまたこれをカパッとはめて密着して照射するんです。80の患者さんでもできます、この治療。痛くもない。それで鉛で囲まれた病棟に入院してもらって、やけどです、これ10日経った後も焼いたところです。これ3年後の写真です。全く普通の生活です。多分これね、治療費2万円だよ、これ。僕の知り合い。だからすごいです、指輪被爆して。痛い。こわばってて。繊維化が起こって。こんな2万円もね、のためにこの被爆して、こんな職人芸みたいなことをやる医者いないです。こういう治療、びっくりするでしょ。だから一番治りにくいような悪性リンパ腫のような患者さん、黒色腫です。上も全部癌です。被爆です。この方は今私が医療センターにいる先生が大学にいた頃、先生は私会大学はみんな全部被爆なんで、なんとかならないでしょうかって言って僕のところに来ました。で、彼は僕のところで2年間研修をやってましたので、こういう治療ができるっていうことを知ってましたので、僕にで、僕は上の全部をような形を作ってもらって、さっきやったような宣言をつけて、アロマでつけて、かましておいて1週間ぐらい治療した。これ10年後です。十何年後に肺転移で知りましたけども、きれいでしょ、これ。さすがに歯はダメになってますけど、そういうレバーつけてますけど。で、これで見ていただきたいのはね、これ1年後の写真見てください。1年後こういうふうにね、まだちょっと黒く残ってますね、黒色腫。これどういうことかっていうとね、放射線を当てて即死じゃないんです。要するに放射線が当てられて遺伝子が傷つけられて分裂できなくなる、分裂能力を失って分裂する過程でどんどん死滅していくっていう過程なんです。サドンデスじゃない、即死じゃないです。分裂過程で死ぬ分裂死っていう形なんです。だからどんどん消えていくんです。これをね、死に方はこうだけどね、正常な細胞が放射線が当たったらどうなるかっていうのを逆バージョンを考えてください。正常な細胞でも放射線が当たったら2回目3回目は普通に分裂できて何ともないかもしれないけど、4回目ぐらいからもう分裂、傷ついた細胞が分裂する能力がなくなったり、いろいろな問題が起こってきたら、4代目5代目に子孫の段階で異常が出てくる可能性はあります。放射線ってそういう影響だっていうことなんです。即死じゃないんです。放射線分裂死なんです。分裂過程で傷ついて分裂能力を失ったり異常がきたす。これが放射線の恐ろしいところです。で、さらにこういう小さいワイヤー状の 0.3 ミリの小さいワイヤーです。2センチ、3センチ、5センチで線源を供給してもらって、これ目の裏側にできたから、これをですね、こういうチューブを入れて、このチューブを入れてからこの線源をそのチューブの中に入れて治療します。目はですね、鉛の板をガーゼでくるんで眼球だけブロックします。それから例えばこれは視床部、爪のところにできたがあるんですけど、指ちょん切るわけにもいきませんから、ここにこういう線源を貼り付けて治療。これはもう保険収載されてないような特殊な治療ですが、血管内にこういうチューブを入れて血管内照射もしました。 AV シャント、透析やってる患者さんで一番困るのはね、シャントがね詰まっちゃうんですよ、使ってるうちに。ところがシャントの中にですね、作ったらすぐ放射線でシャントの血管の内膜を照射する。そうすると調索するのはですね、ずーっと遅れるんです。そういうこともお金もらわないでこういう特殊な治療をやってました。こういう宣言もあります。これはだから使用とか治療する部位によってこの宣言を使い分けます。これは甲状腺がんですね。甲状腺がんで外来やってたら、この女性の甲状腺の手術して気管に取り残したって電話来ました。すぐ手術間に入っていって手術中にこういうチューブを置いてきて、でこのチューブの中に病棟に帰ってから宣言を入れて治療しました。これ汚い僕のカルテのスケッチですけども、これ10年後です。ここだけ焼かれてるから治って手
皮膚の変化がありますね。気管だから取れないね、気管にへばりついたのとこういう治療もしています。だから甲状腺がんもたくさん見るチャンスがありました。それからこれは外科の先生が3回も手術したんです。皮膚の子供の頃やけどした皮膚がね、皮膚の反抗なんですね。で84歳でもう全身麻酔もかけれないし、喘息があって、それからもう再建もできないと。どうしようもないでしょ。もうこういうね、ダメになったら西尾頼むみたいな患者さんがたくさん送られてきたから、だから僕は外科にも内科にもいい加減にしてもって言って、もっと早くタイミングよく送れよって言って、こういう患者会活動を始めたり、市民がとにかく正しく骨折治療というのを認識しないと日本は変わらないなと思って活動してきたんです。でこういう人はしょうがないから外から放線かけてこういう書き方して、この凸凹をまず平らにして50ぐらいの放射線をかけて平らにしてから、先ほどのワイヤー状の線源を埋め込む組織内照射、これ2年後です。こういう状態だったらいくらでも今化粧で色はごまかせますよね。誰もできないですよね。放射線治療師っても内科に手が生えたようなことで、こういう外科的審議できないわけですよね。これ僕は医者になってから3年ぐらい手術場に入ったりしてましたので、自分で切ったり貼ったりも多少できるんで、こういう治療ができます。それからこれは患者さんも悪いね、口の中にこんなにがんがあってね、このがんがもうここに飛び出てるんだよ。そして裏側にもここにも飛び出そうとしてる。この人も、旭川から来た。旭川の患者さんってのんびりしすぎてるのかな。もうこういうのばっかり旭川から随分してました。でこれはもうこういうのは外から放射線かけた後、またこういう形で、これワイヤー状の線を埋め込んでますね。これは2年後です。厚みのあるところはたくさん放射線かかってますから、色素脱出までしています。これもやりようないでしょ。どこ行ったってギブアップです。だけど外科治療でギブアップした症例でも放射線を上手に使うかどうかによって全然違うってことです。だからこれ中咽頭がん、こういうがん、外からかけて先ほどの粒を埋め込みます。散弾銃の弾を埋め込むようなものです。そこで放射線が出す。そうするとここだけやけの反応がある。3年後の症例、ここだけ脂質って治っています。これもそうですね。軟口内から舌骨にかけてのがんがあります。これは5年後の写真。脂質って治っています。こういう治療ってね、日本で僕しかできなかったしなかったんですね。毛管内治療で被爆して、なおかつ外科的なこういうシーも必要になった。できなかった。僕たまたま80年代のこの中咽頭がんというものの研究班に耳鼻科の先生もほとんどです。僕だけ骨折治療院が研究班に加わって入れてもらって見てみると、日本中のトップレベルの中咽頭がんを扱っているがんセンターのデータ、皆さん5割から7割ぐらいに治ってるわけです、生存率。ところが切除率がこんなに違うんです。僕は日本一切らないで骨折治療してました。2割しか切ってません。21% しか切ってません。ところが8割切ってる施設もあります。これは東京のがん研病院ですけども、そういうところは8割です。あとたくさん扱ってる全国のがんセンターの連中もこれだけ切って、成績は5割から7割です。決して成績は悪くありません。トップレベルで7割ぐらい治って、しかも切除率も一番小さい。だから患者さんだってね、切られるか切られないか、行った病院の先生によるんですよ。QOL も医者次第なんです。こういう日本の概要の現状を把握して、僕はもうちょっと骨線を上手に使えようということをずっとやってきたんです。で、今日は男性のお年寄りの人も多いから覚えててください。前立腺がんがダントツに増えてる。検査してないだけで一番多いのは前立腺がんです。60以上になったら PSA の腫瘍マーカーを測ってください。採血するだけです。ダントツにホルモン関係したがんが5倍に増えてるんですよ。僕医者になった時、乳がんは1万8000人だったんです。今、乳がん9万5000人です。ダントツです。5倍以上だったの、40年前に。なぜですか？これはね、ちょっと知ってる人います？手を挙げてください。なんでだ？アメリカの牛肉は女性ホルモン入りの餌を与えて生産性を1割上げてるんですよ。それを食べた
日本人もアメリカ人もこの40年間でホルモンが関係したがんが5倍以上になる。典型が2万ですよ。1万8000人が今9万5000人です。女性にとっては11人に1人一番多いがんですね。それから僕医者になった時、子宮頸がんが、子宮がんにしたら9割が子宮頸がん、子宮体がんが1割だったんですよ。ところが今子宮頸がんが4割、子宮体がんが6割だった。子宮体がんというのはホルモンに関係したがん。これでもホルモン環境が、食べるものの食生活でホルモン環境が変わっちゃったんで、ホルモンが関係したがんが増えてる。男性で言えば今ダントツのは前立腺がんです。だから前立腺がんだって普通外科の先生に行くと切りましょう。全摘です。それも若い人だったらもう性機能を失います。だけど放射線だったらこう直腸を下げて強度変調放射線で治すこともできますし、それから小さい陽度 I125 という線源をお尻からエコーを入れて前立腺を見ながら粒をエイブから挿入する、80個ほど挿入するという治療があります。これをすると性機能も残りますし、治療成績は全く同じです。手術しようが外からかけようがこういう粒を入れるような組織な注射をしようが成績全く同じなんです。この治療はあずしかできないんじゃないかな、多分やってるとこないんじゃないかな。そしたら困るよね。放射線治療の場合は性機能残りますからね。もう年取って、性機能はいいよっていう人もだったら手術でもどっちでもいいと思うんだけど、性機能を残したいと思ったらこういう治療もあるということだけ覚えてください。だからこれも十分やって成績同じだってことも分かるんです。だけど今残念ながらね、こういう治療があるって説明してくれないんですよ、日野歯科の先生。ダヴィンチっていうのは機械ね、ロボットやりますね。ダヴィンチっていう外科用のロボット、あれ3億円するんですよ。それを買った病院ではそれを使って元で取らなくちゃいけないから、皆さんほとんど手術に誘導しちゃうんです。だからお医者さんになって金儲けが絡んでますから、病院系が絡んでますから、それが現実なんですよ。本当に現地医療政策だけじゃないです。医療もそうです。それで内部被曝、外部被曝の違いで言えば、外部被曝は一回つき続けるだけです。例えばこれね、注射器、これね、まず袋に入れてね、梱包してからね、2万ぐらいっていう放射線がかかるんです。それで滅菌してるんですよ。何十分ぐらい。ここに放射線残ってないでしょ。突き抜けるだけでね。それで終わり。それで滅菌しちゃう。それから昔はね、じゃがいも、これをですね、発芽を抑えるのに放射線かけた。150ぐらい放射線かけた。そうすると発芽しないで地上に出す。それをここに放射線が残ってますね。今、じゃがいもの発芽なんでやってるの？農薬まぶしてるんですよ。出荷するときに農薬をまぶして出荷して、それで発芽を抑える。だから僕はね、子供にじゃがいもの皮は食べさせない方がいい。じゃがいもの皮にも多少は農薬染み込んでますから、ね、そういう危険な社会になってる。知識がないってことは恐ろしいですね。それで例えばこれはプルトニウム爆弾で死んだ長崎の患者さんの検体をアメリカから返してもらって、長崎大学の七条先生という先生が染めています。これは肺です。肺に向かってピッピッと放射線、アルファ線が出ています。それからこれは腎臓です。ピッピッと。これは骨です。骨にもピッピッとアルファ。プルトニウムのアルファ線がこうやって何十年経っても組織の中で出している。しかし当たっているのはたったここのつかみだけです。これが内部被曝です。ですから我々は撮影するときも内部被曝でバッと撮影して突き抜けた放射線の量をクリニックに当てて画像を作ってるわけです。これはね、本当に一瞬突き抜けるだけですから、それほど心配しない。だからよく今事故起こってから患者さんがですね、CT 取りますかって言ったら、いや、被曝が心配ですって言うけど、それもね、本当に分かる。そんなの全然心配ないです。もう必要があるから写真撮る。肝心なのは内部被曝です。だからこういう外部被曝の場合は均等に当たりますけども、内部被曝の場合は線源記号だけたくさん当たります。で、それからこの放射線の単位でベクレルとか吸収線量とか透過線量、磁気
光線量4つ、シーベルト、これシーベルトって単位ですね、使ってますけど、もう10年も経つから、ある程度、基本的なことは皆さんご存知だと思いますけど、その放射線の種類によって突き抜ける力も違います。で、だけどね、冷静に考えてください。7シーベルト全員死ぬって言うんだけど、7シーベルトじゃあ熱量換算にしたら何なんでしょう。60キロの人が全身7シーベルト浴びたら420ジュールです。熱量換算にしたら。これカロリーになったら直したらたった100カロリーですよ。おにぎり1個150キロカロリー。おにぎりの1500分の1のカロリーで全員死ぬことになる。放射線の場合。こんなバカな話ないでしょ。今日、後ろにおにぎり1個食べたらみんな死んでるはず。だからいかにね、物理学で使う単位が生物学の現象を説明できる単位になってない。インターフェースとしては失格ですね、これ。こういうインチに誰も気づいてくれない。それから、アルファ線、ベータ線はたったこれしか飛びませんから、1キロのものにまで放射線は届かないでしょう。アルファ線だったら40ミクロンしか飛びません。細胞が1個が6から25ミクロンで、平均10ミクロンだとしましょうか。そしたら4層の細胞にしか放射線は当たってないんです。それを1キロのものに当たったっていうふうに換算して単位をこねくり回して作ってるんです。冷静に考えたらそんなバカな話ないよね。で、実際には人体影響というのはこういういろんなファクターが影響するんですけども、こういうものが一切考慮されないでシーベルトに換算しているという認識を皆さんにぼーっとしてそのまま鵜呑みにしています。それから例えば福島でやられていることは、現状はこういうモニタリングポスト2つ1年ぐらい置かれてました。で、こちらアルファ通信というアメリカの軍隊が使っている機体です。これを福島県がですね、中で操作して縮部を再度生じよう。で、圧力かかったんですけども、社長はそんなことできないしって断ったら契約解除されて、会社は潰れました。で、代わって今使われているのが日本製のこの富士電機。ある意味ね、この左側のモニタリングを使ってですね、中で操作して、100キロの体重の人が体重計に乗ったら50キロになって出てくる。それは嬉しいかもしれないけど、とんでもないね。こういうことをやってるんです、現実に。で、実際に放射線が正確に測れるようになったのは1928年です。この時に医療従事者の医者なんかが健康障害が出たんで、放射線を正しく使って放射線の障害が出ないようにしましょうとして、国際 X 線ラジオの統合委員会というのが立ち上がりました。で、これが、いろんな勧告を出したんですけども、戦後ですね、マンハッタン計画に関わった物理学者が NCRP というのを立ち上げました。これは原子力政策を進めるために作られた委員会です。この連中がどっとこの委員会に流れ込んできて、ICRP が50年に設立されました。で、この中で ICRP の第2委員会というのは内部被曝のことに関する委員会だったんですが、この審議を打ち切りました。だから52年から内部被曝はもう検討しないというふうになったわけです。実際にそういう歴史の中で、内部被曝が隠される歴史が70年以上続いているわけです。ただ事故起こっても全く内部被曝のことが議論されないというバカみたいな社会で、これカール・モンカンさんというのは放射線保健衛生の父と言われた立派な学者ですけれども、この方が内部被曝の委員長だった。で、この人はですね、出した本に、要するに ICRP は原子力産業界の支配から自由ではないと。原発事業を保持することを重要な目的として、本来の崇高な立場を失いつつあると。要するにアルファ線やベータ線による内部被曝を排除。その理由は人間の命と健康よりも産業界と軍の経費節約要求を優先させるためであるというふうに本に書かれています。これが真実なんです。だから日本もこれに応じて89年から放射線の内部被曝の研究は一切どこでもやらない。まともなやつが保育園、千葉の保育園なんかで内部被曝の研究すると次の年から研究者は当たんないよね。
めちゃうわけで、みんな雇用学者だけがとどまるんです、世界で。さらにこの事故を起こった年の暮れにですね、内部被爆の基準を作ったあるいは ICRP の報告書に関わったこのおっさんがですね、テレビのインタビューに向けて、要するに内部被爆を隠蔽しなければ原発が稼働できなくなるんだということをおっしゃった。当然この番組を作った NHK のディレクターは左遷されました。まともなやつは、ね、クビにされるんだ。僕なんかよく先生は命に気をつけてね、ナイフなんかホームの近くに立たないでねって言うね、そういうのが現実です。セコムを捨てました、うちの。で、実際として今、事故後ですね、やってることは、チェルノブイリの場合は、5ミリ以上の、年間5ミリ以上のところは全部調整中です。日本は20ミリのところに強くなります。しかも日本の場合は20ミリというのは全部外部被爆だけです。もう通過線量なんです。チェルノブイリの5ミリというのは、そういう高いところにいたら、4割が内部被爆があると考えて、チェルノブイリの5ミリというのは、外部被爆3ミリ、内部被爆2ミリです。日本が外部被爆だけで20ミリということは、チェルノブイリの7倍ぐらい高いところに住まわしているということです。で、実際に僕はびっくりする郡山の公園で行ってね、滑り台の下で測ってきました。そしたら滑り台の下は地面に近いですから、子供が滑り落ちて立ち上がろうとするところは、モニタリングポストの値の倍もあります。地面がある放射線が出てくる。だってモニタリングポストだってしっかりと基礎をコンクリートを打ってその上に立ててるから、そういうところでない3メートルぐらい離れたら 1.5 倍ぐらいになります。そういうインチキをしてる。それで実際にはだから歴史的にね、だんだん時間が経つとごまかし効かなくなるから、 ICRP に最初に出た一般人の監督は15ミリだった。ところが5ミリになって1ミリ、例外は認める。90年韓国では1ミリ、例外は認めませんってなりました。だけど今なんで20ミリなんだよ。日本は今緊急被爆宣言2つ出てるんですね。一つはコロナですね、つい最近。もう一つは事故起こった時に当日出た原子力緊急事態宣言ってまだ10年経ったって解除されてないんですよ。緊急って言葉知らないんじゃないですか、時間ね。それで20ミリのところに住まわしてます。で、実際に放射線管理区域っていうところは、病院のドアのところにこういう看板が立ってるでしょ。これは1メガ以下のエネルギーの低い放射線発生装置のところが白い。これは医療法とか電離則という法律で縛られています。この黄色い看板あるのは、1メガ以上の高いエネルギーを出す発生装置、放射線を扱う部屋の中で、これは医療障害防止法という法律で縛られていて、この3つの葉っぱはアルファ線、ベータ線、ガンマ線を分離しています。こういう黄色い看板の方がより規定になるんですね。だけど、この看板のあるところは、3ヶ月で1003ミリシーベルト以上出しちゃいけないんです。ところが、年間に合わすと 5.2 ミリシーベルトですね。ということはね、管理区域の境界の4倍近いところに今住まわしているということ。福島で。なんちゅうことなんだよ。で、そこではね、医療法で、そこで飲み食いしちゃいけない。それから労働基準法で18歳未満の人はそこに行っちゃいけないという法律があるんだけど、法律も無視です、今の政府は。何も分かってない人ばかりが仕切ってる。それで実際にはいくつかのデタラメがあるんですけど、例えば事故起こった時に感染管の装置はですね、万という単位でガスバッジを集めて配ろうとしたら、政府の政務次官が止めました。ダメだっつって。そして2年も経って、世襲の134というのは反撃だ。2年ですから。それが減ってから配り出した。そしてもう低いから帰ってきて、機関の騙しのテクニックで配り出した。なぜか、ガスバッジっていうのは、占領率が低ければ、検出加減が高いですから、100マイクロですから。要するに出てこないんです。そうするとね、つけてても空間線量のモニタリングポストで人
減の比較線量を評価するはずだったんだけど、このガラスパッチだったらね、5% しか出ないんです。前から来た放射線しか当たらないし。ということはもう線量低いから、もう帰っていいよって帰還させる騙しのテクニックでこのガラスパッチを使い出した。とんでもない話です。で今、僕は15年にチェルノブイリにちょっと行ってきたんですけど、そこの30キロ圏の立ち入り禁止区域が 0.23 でした。で、実際に郡山の駅前で測ってみると、モニタリングポストは僕が測った正しい線量計の 58% の値が示されていました。4割から5割減らしてるわけです。これが新聞に載る値です。そうするとね、実際に測ってみると赤の線量です。新聞に載る値がこの青い点です。ということは20年後、30年後、健康被害が出ても、このデタラメなモニタリングポストの値を参考にして健康被害を分析しても、正しい分析もできないんです。福島の人たちに今、人体実験やっておきながら、正しいデータを持ってないような構造で今、検討されていますね。だから、実際に空間線量で測るというのは、法律で書かれているけど、ガラスパッチの場合はたった 5% しか出ません。こんなデタラメなまかり通ってるんですよ。で、実際にガラスパッチ27万人の食用人のデータを見ても、1ミリ以上測っている人は 5% もいません。だから今、福島でやってる人たちの全員1ミリ以上は測っています。それからこのカプセルで回すと、放射線の線量